言霊と言います。よろしくお願いします。僕はですね、ツイキャスもそうなんですけれども、NNA と書いて7というアプリで歌を歌ったりですね、あと YouTube に動画を投稿したりですとか、あとまあこうやってライブをやったりさせていただいております。ライブは、北海道とあと東京で何度か呼ばせていただいたり、あと 7というアプリで7フェスというのがだいぶ2年ぐらい前にありまして、そこで歌を歌ったりしているのもちょっと YouTube とかで上がったりしているのでご覧いただけたらなというふうに思っております。今日はちょっとまあ短い時間ではありますが、よろしくお願いします。昨日天気の子を見てきまして、映画なんですけど、で新海監督の映画がすごい、いつもこのなんでいつもライブで僕この話するのかなって感じなんですけど、いつもしてるんですけど、天気の子を見てきて、ラッドウィンプスの歌すごい劇場で聞いたら、なんかバーって、君の名はの時にスパークルっていう歌が流れたんですけど、あれすごい好きで、大音量で聞こえるじゃないですか、映画館で聞くから、それ目的に行ったんですけど、なんか、内容がなんていうんですかね、僕的にはぶっ飛びすぎてて、もう全然音楽入ってみたいな感じでずっといたんですけど、隣の子ずすごい泣いてたりとか、もうすごいわうえーって泣いて、女の子だったんです、ちっちゃい女の子だったんですけど、うえーって泣いてて、なんか全然内容入ってこなかった、最終的に入ってこなかったです。で僕新海監督にですね、琴の葉の庭という歌が、あ、歌じゃないですね、映画がすごい好きで、靴職人の映画なんですけど、なんか人間の感情とか豊かに書かれてるなと思ったんですけど、その歌でですね、レインという歌がありまして、非常に雨が降ってる光景がですね、なんかイメージできるような素敵な音色ですので、ちょっとそういうところを聞いていただけたらなというふうに思います。レインという歌です。よろしくお願いします。
凍えたままで人前では優しく生きていた。しわ寄せでこんな風に雑に雨の夜に君を抱きしめてた。道路脇のヴィラと壊れた乗屋と街角ではそう誰もが急いでた。君じゃない、悪いのは自分の激しさを隠せない僕の方さ。レイディ君は目に煙る、着いた駅を少し走った。土砂降りでも構わないと、粒濡れでも構わないと、しぶき上げる君が消えてく。路地裏では朝が早いから、今のうちに君を捕まえ、行かないで行かないで、そう言うよ。改札を出る頃、君の街じゃもう雨は小降りになる。今日だけが明日に続いてる。こんな風に君とは終われない。レイディ君は今もこうして小さめの傘もささずに、土砂降りでも構わないと、粒濡れでも構わないと、しぶき上げる君が消えてく。路地裏では朝が早いから、今のうちに君を捕まえ、行かないで行かないで、そう言うよ。土砂降りでも構わないと、粒濡れでも構わないと、口笛吹く僕がついてく。ずいぶん君を知りすぎたのに、初めて争った夜のように、行かないで行かないで、そう言うよ。まあ、このライブをもちまして、ちょっと僕北海道でライブするのをちょっと休むかなと思ってるんですけど、まあ、まあ理由はいろいろあるんですけど、ちょっととある病気になりまして、まあメニエル病っていうんですけど、ご存知の人いますか？あ、ご存知ですか？あの耳が聞こえなくなったりとか、あとめまいを起こしたりとかするっていう、なんか重すっごい重いのからすごい悪いのがあるんですけど、僕今左耳が今聞こえなくてですね、こっちの耳なんですけど、まあ、全然 SNS とか出してないのであれなんですけど、まあ今ね、こっちにピアノ行って、ここに返しがあって、左耳聞こえないって何やってんだって感じなんですけどねまあそういうちょっとあれですけど、まあ1回目じゃなくて2回再発しててですね、まあまあ、聞こえないから、ええとか職場でもやってるんですよね。なんか言われて、えってやってるんですよね。先輩からも、言霊お前怒られとけよ、えって一回、えってやっちゃって、すごい怒られてお前喧嘩売ってもらおうみたいな、怒られてあれなんですけど、まあっていう状態でもありて、まあ音楽すごい好きなんで、まあ頻度が減るっていうだけなので、まあ例えば来年、まあ休むとはいえ、例えば来年突然一回ポンって入ったりとかするんですけどね、まあ減ってしまいますけれども、まあ言霊は別になんかやめたりはしないので、なんか SNS とかでも上がってますので、なんか聞いていただけたらなと思いますので、今後ともよろしくお願いします。個人的に好きな曲をやっぱりやりたいなと思いまして、僕
宇多田ヒカルさんがすごい好きなので一緒に、なんだろうな、これリクエストしたの覚えてるんですけど、ここ7で知り合ったんですけど、その時からこれ7で弾いてなんていう話をしたり、一番最初にお願いした曲なのかなっていう曲をやりたいなと思います。あの宇多田ヒカルさんの花束を君にという歌をやりたいと思います。よろしくお願いします。普段からメイクしない君が薄化粧した朝、始まりと終わりの狭間で忘れぬ約束した失礼しました。宇多田ヒカルがすごい好きで、休止するってなった時めちゃめちゃがっかりしたんですよね。でも2年後に帰ってきて嬉しくて、最近ライブ DVD 出したのご存知ですか？あれどこ回っても全然売ってなくて、しかも1万6800円ぐらいするんですよね。もっとしたかな、すごい高いですよね。どこ回ってもないんですよね。ツタヤ僕18軒、冗談じゃないです、北海道12号線ガーっていっぱいツタヤ回ったんですけど全然なくて、
なんかあったら DM で教えていただきたいなって思う、取り寄せたい。 Amazon とかでもなんか入荷待ちですごい悲しいんですけど。で、あのまあここ、これオフレコなんですけど、僕学校で働いておりまして、あの、まあ、担任持ってるんですけど、であの、まあ、学校でよくありがちなのが学賞コンクールみたいなのよくあるじゃないですか。なんか合唱され、されてきました。日本で生まれ、お千代さんはどうなんだろう、オーストラリアですけどね、なんか分かんないですけど、まあ、日本って大体合唱あるじゃないですか。あ、オーストラリアって合唱ありますか？あ、あるんですね。じゃあ皆さん大体合唱やられてあれかなと思うんですけど、僕のクラスでもちょうど合唱がありまして、なんか課題曲が変わらないものっていう合唱曲があったみたいなんですけど、僕その課題曲を聞く前に自由曲決めちゃってまして、自分のクラスの、あの時をかける少女分かりますか？変わらないもので行こうと思ってて、もう楽譜も用意して、で伴奏とかも作ってもらったりとかしてたのに、だから合唱曲、課題曲変わらないもの、自由曲変わらないものっていう、なんかデジャビューみたいな感じの出来事が起こって、今僕は焦ってるんですけど、まあ、ちょっとやるので、ちょっと思いやりの、思いやりじゃない、思い入れのちょっとある曲をやりたいなと思います。ちょっと変わらないものって、時をかける少女の挿入歌なんですけど、やりたいなというふうに思います。ふざけて歩いた、わけもなく君を怒らせた。いろんな君の顔を見たかったんだ。大きな瞳が、泣きそうな声が、今も僕の胸を締め付ける。すれ違う人の中で君を追いかけた。変わらないもの探して忘れはしない。時を超えてく想いがある。僕は今すぐ君に会いたい。街灯に捧げた想い、いつも君に渡せなかった。夜は僕たちを遠ざけていったね。見えない心で嘘ついた声が、今も僕の胸に響いている。さまよう時の中で君と恋をした。ああ変わらないもの探していた、あの日見つけた知らない
しめてた。壊れる音も聞こえないまま、君と歩いた同じ道に、今も明かりは照らし続ける。変わらないものを探していた。あの日の君を忘れはしない。時を超えてく思いがある。僕は今すぐ君に会いたい。僕は今すぐ君に会いたい。ありがとうございます。まあいろいろありまして、すごいあれですね、時間的には何時からですか、6時から4時間ぐらいですか。本当に皆さんお疲れだと思いますが、お疲れ様でした。これで最後の曲になりますが、僕としても休む前最後の曲になるかなと思いますので、最後までお付き合いいただけたらなと思います。本当に今日はありがとうございました。いらないカミングアウトするんですけれども、先ほど僕ポテト大好きなんですけど、そこのなんかメニューに、あのムジカさんのメニューにマルゲリータピザの上になんちゃらとポテトっていうメニューがあって、あポテトだと思って、出番前お腹減ってあれだなと頼んだんですけど、めちゃめちゃガーリック効いてまして、僕今ガーリック魔人になってるんですよ。前の方の方全然大丈夫ですか？あ、大丈夫ですか？ミンティア10粒ぐらい食べてましたけど、後ろで歯磨き粉の味するって怒られたんです。まあ、僕的には1年か2年ぐらい前にライブをして、その時に聞きにくれた人が今日出演者の中にいたりとか、初めてここに中村亜希さんという方を聞きに来たんですけど、最初なんかこのキャスルズさん聞かせていただいた舞台もここでしたし、多分この時間帯で中村亜希さんも多分鳥だったんですよね。でまさか2年後にまた自分がここで鳥でやらせていただけるとは思ってなくて、まあでもちょっとあれですけどね、ちょっと感慨深い回だなと思うふうに今日は歌って、まあ、来ておりました。まあ題名的にはちょっと詐欺師っぽいような題名なんですけど、歌詞の内容的にはすごい好きで、まあ、これちょっとドラマとか映画の主題歌になってるんですけど、すごい好きでいいなと思った曲を最後に持ってきましたので、はい、初出しになりますが、プリデンターという曲をやりたいと思います。よろしくお願いします。始まれば一人芝居だ。ずっとそばに立って結局ただの観客だ。感情のない I'm sorry、 それはいつも通り。慣れてしまえば悪くはないけど、君とのロマンスは小さいから、続きはしないことを知った。もっと違う設定で、もっと違う関係で出会える世界線選べたらよかった。もっと違う性格で、もっと違う価値観で愛を伝えられたらいいな。そう願っても無駄だから、グッバイ。君の運命の人は僕じゃない。甘いな、いやいや、グッバイ。
に一つとしてピンとこなくて、飛行機の窓から見下ろした知らない街の夜景みたいだ。もっと違う設定で、もっと違う関係で出会える世界線選べたらよかった。至って純な心で叶った恋を抱きしめて、好きだとか無責任に言えたらいいな。そう願っても虚しいのさ。すみません、どうもありがとうございました。言霊でした。はい、ありがとうございました。言霊くん、そのままそこでちょっとトークをしましょう。言霊くんもね、なんか寂しくなっちゃうね、なんかライブが減っちゃうとね。ありがとうございます。やっぱ素晴らしい歌声で、本当にね、僕も北海道に来るたびにね、お誘いしてるんですけども。そっかそっか、何、中村亜希くんのライブ見に来ていたの？そうですね、中村亜希さんとか。2016年の6月4日かな。あ、そうだと思います、夏だったと思います、はい。そうだよね、中村亜希くん。はい。ね、本当にね、もしかしたら忘れてるかもしれない重要な情報なんですけれども、はい、今日はリセさんが弾いてるそのピアノ、あの時中村亜希くんが弾いてたのと全く同じものです。多分その時レイカさんが誰かですよね、サポートで。多分こちらで使われてたんだと思うんですよ、こっち、うん、ですよね、うん、はい、覚えてます。そうなんだよね、本当に川内葵さんとか水木さんとか、はい、ゆうくんとか小原しずくんとかね、出てた、はい、であそこに来てたの？あ、僕ここで立って見てました、ね、はい、え、マジで？その時は立って見てました。え、マジで？端っこで、はい。え、全然気づかなかったけど。その時大学生ですね、僕は、はい、あ、大学生の時？はい。そうだったんだ、なんだかこれ不思議な絵ですねピアノ、最後のピアノがだってそれで閉まるっていうのもね。そうですね、なんかのご縁でしょう。そっか、その時アキさんも借りられた、それで弾いてた。うん、アキくん、アキくんもね、メジャーデビューしてね。そうですね、遠い人になっちゃいましたけどもねクラスメイトですか、はい、そうですね、そうそうそう、ユニットでね、はい、本当わかるね、ソロでデビューするぐらいね、実力あるんだけどもね。まあ、大人の事情でこれからでもね、どういう活動していくか楽しみだよね、みんなね。アキさんも 7で知り合ってですね。はい、あ、そうだよ、7系だもんね、はい、そうなんです、彼もね、はい、うんうん、そうだよ、同じイベント出てたよね、はい、フェスで一緒に、フェスで、はい、じゃあアキくんの後を追ってそうですね、はい、3人組でデビューと一人誰か入ってそう、誰か入ってね、そうね、
ですか、なるほどね。なんかまあちょっとそういうのもねご縁だったりするんでしょうね多分ね。そうですね、うん、そうご縁、縁っていえばね、あのさっきなんか合唱コンクールのどうのこうの言ったじゃないですか、はい、僕もこの間ね先月からね、あの昔の僕のカセットテープをデータ化してて、もうカセットテーププレイヤーがなかなか手に入らないし壊れたらおしまいだと思ってデータ化してたら合唱コンクールのカセットテープが大量出てきたんですよ。なぜかというと僕ですね、中学の時ずっと指揮者やってて、なんかね伴奏だけのピアノとかね、もうなんかいろんなテイクが残っていてね、下手くそだなと思いながら、中学生だもんね、まあ、うん、中学生の頃はそうですね、ちょっと荒いのもありますけど、まあ、一生懸命が大事、指揮者としてまとめきれてないなって痛感してましたよ。そうですか、うん、高校に入っちゃうとずっとバックバンドの方だったんでさ、あ、高校は自由なところなんでドラムとか入って合唱コンクールやるんですよ。そういうとこない？ない？そういう僕の時はなかったですね。なかった、合唱自体なかったですね。あ、そう、高校はなかったですね。そうなんだ、はい、やっぱあれで一体感がね、うんうん、養われるっていう感じ。そうですね、はい、そう、今ってあのなんかこうなんかピラミッド三角なんちゃらって、三角なんちゃら、あのなんかみんなでこう積み上がるやつ、なんつうんだっけ、みんなで積み上がるやつ、危険な体操、組体操ですか、そう、ピラミッドですね、はいはいはい、あれでなんか一体感をこうね作るらしいけど、あれもまた変な話ですけどね、あれはちょっと危険だよね、はい、やってる？いや、やってないです、やってないです。あ、学校でやってないですか？やってない、僕の時はありましたけど今はないですね、 あんまり見ないですね。生徒の時はあったんだ。僕が小学生の時ありましたね、組体操。あ、そう、僕らはなかったね、あれはね。僕は小学生の時はずんぐりむっくりだったので、うん、僕高校で110キロぐらい体重あったんですけど、マジで小学校の時も結構ぽっちゃりで4番キャッチャーみたいな感じだったんで。そうだよね、そうだよね、そうですね、で野球やってたって言ってたもんね。一番下でみんなを支えてましたけどね、はい、そうだよね、はい、そうで4番キャッチャーだからもしかしたら今ね回みたいにねソフトバンクの回みたいになってたかもしれないもんね。そうですね、はい、ね、まあ、本当に分かんないけど110キロあったんですじゃあまたそういう太る可能性もあるってことね。大いにありますね。そうですか、まあ、引退っていうか引退変な、あの活動休止したらさ、はい、ステージ立たないからさ、はい、なんか暴飲暴食にならないように気をつけてくださいね。そう、分かりました、まあ、東京とか別のところでやれるので。あ、はい、本当に、はい、うん、分かりました。じゃあ告知とかなんか、はい、あります？あ、まあ、日にちはまだあれなんですけど、はい、11月に東京で1本ライブが決まってまして、そうですか、はい、四ツ谷の天窓で、はいはい、やったりしますので。そうですか、はい、まあ、うちのイベントにもまたね、はい、まあ、来ていただければ、はい、ありがとうございます。あれは神回だったからね、あのグランドピアノの、あ、あのライブ終わった後にみんなでこう、ま、なんかね、こう集まってさ、ずっとカバーしてた、はい、あれはあれは神回だったね、下北沢か。そう、そうですね、はい、でもなんかもう感動的だったんでね、またああいう感動的なステージをぜひ。ありがとうございます、はい、ありがとうございます。これで最後で中村明で締まるっていうのもなかなか運だよねそうですね、はい、ということでありがとうございました。ありがとうございました。ことなまくんでした。ありがとうございます。